こんにちは、こじこじです。今回は前回に引き続きジャンクで購入した PC パーツ総額2400円分を使って21年前のパソコンを新しくね組んでいきたいと思います。第2回目の今回はパソコンのね自作を行っていきます。前回のおさらいになってしまうんですが、今回使用するパーツは全部ジャンクで購入しており、総額2400円分を使用します。PC ケースは90年代一般的だった白色の PC ケース、当時品を新古品で購入しました。それでは光学ドライブハードディスクのプライマリーセカンダリーの設定を行っていきます。今ね国際的にいろいろこの呼び方が問題があるみたいなので、あえてねプライマリーセカンダリーといった呼び方をしています。それでは光学ドライブの設定から。光学ドライブ、後ろに電源4ピンと IDE のコネクター、そしてこちらのジャンパーピンでプライマリーセカンダリーの変更をすることができます。こちらから MA、SL、CS となっています。 MA がプライマリー、SL がセカンダリーとなっています。まあ元の意味がね分かればね全然分かりやすいんですけども、あえてねプライマリーセカンダリーという言い方しています。それではジャンパーピン、指で外せるものもあれば工具使わないとね外せないものもあるんですけども、こちらは指で外せました。それではこのジャンパーピン真ん中につけて光学ドライブをねセカンダリーにします。昔はねこういった感じで手動でプライマリーセカンダリーの設定をしていました。続いてハードディスクなんですけども、ハードディスクの場合ね、ハードディスクのこのラベル面にねプライマリーセカンダリーの接続方法が書いてあります。まあいろいろ書いてあるんですけども、一番ね右にジャンパーピン止めることによってプライマリーでね使うことができるということで、とりあえずプライマリー設定で使用したいと思います。ハードディスクの方も電源4ピン IDE のコネクタ、そしてこちらにジャンパーピンですね。ジャンパーピンがこのような感じでねピンセットないと外せそうにないので、ピンセットで外します。このような感じでこちらも取り外したらプライマリーの位置でジャンパーします。これでハードディスクがプライマリー、光学ドライブがセカンダリーの設定になりました。こちらのケースなんですけども、90年代のケースということで、前回気づかなかったんですけども、今のケースってねこのね側板だけがベコンって感じでね外れるんですけども、90年代のケースちょっと硬いんですけども、このような感じでねこうシャーシすべてのねこう鉄板が外れる形となっています。それでは PC ケースにマザーボードを組み込んでいきます。で今更なんですけども、こちらの PC ケース内部にねスピーカーがついてるんですよね。このスピーカー付きのケースって今もう全くないですよね。ちょっとこれね仕事の愚痴になっちゃうんですけども、数年前、ほんと 3,4 年前なんですけども、あるね公共機関のね使用書でスピーカー内蔵のねパソコンを作ってくれみたいなのがあったんですけども、多分ねこの90年代のパソコンの使用書そのまんまにね、もう2020年ぐらいまでずっとねスピーカー付きのパソコンを作ってくれみたいなことを言ってたんだと思います。ちょっとびっくりった感じです。それではねまずスタッドから立てていきます。だいたいねこういった金色のピンを立てていきます。マザーボードにね固定用の穴がこんな感じでね何箇所か開いているんですけども、この穴と同じ箇所 PC ケースにもねこういった感じでねスタッド立てる位置があるので、こちらにねスタッドを立てていきます。 PC ケースによっては元からねスタッドがついていたりついてなかったりとねいろいろあるので、結構見落としがちなんですけども、このスタッド大事なねところなんですよね。スタッドこのような感じで接続しました。それではマザーボードを搭載していきます。結構ねケース自体もね狭くてぴったりといった感じのねケースなんですよね。でバックパネルなんですけども、こちらのケースにねもともとついていたバックパネルがこのマザーボードとぴったりということでね、前回の動画でね100円でカウントしたこちらのバックパネルは使用しません。
付属のバックパネルをねそのまま使っちゃう感じです。それではマザーボードをネジで固定していきます。個人的にまずねこう四隅をね止めてから他のネジも止める感じです。まあ、ちょっとね緩めに止めてから最後に微調整しながら、まあ、本締めしていく感じですね。それでは IDE ケーブルの接続を行っていきます。 IDE ケーブルこのような感じで連続した部分が光学ドライブハードディスクに接続する部分で、一番上がプライマリーセカンダリーとなっています。そして反対側がマザーボードに接続する端子ですね。それでは IDE ケーブル挿していきます。 IDE ケーブルこのようにね凹凸があるので間違って挿すことってね物理的にできなくなっています。で個人的に初めて知ったんですけども、レトロ PC でね YouTube で検索してたところ、なんか昔のね日本人のこの IDE ケーブルのね何ですかね折り方畳み方が非常に綺麗ということでね IDE ケーブル折り紙と言われていたそうなんですけども、もはやねもう昔というかもう20年ぐらい前の情報なのでソースがね全く見つかりませんでした。とにかくその人が再現してるねケーブルの配線が綺麗だったので、はい、そのまま真似してやります。こんな感じですね。昔確かにねこういったケーブルの配線ありましたね。それでは5インチレイ搭載していきます。先ほどね後ろの方綺麗に束ねたんですけども、ちょっとねそこはそのままだと入らないので、やばいかっこいいですね。5インチベル鍵付きとかめちゃくちゃねロマンがあります。それでは5インチドライブをネジで固定していきます。片側ね2本ずつ固定すれば個人的には十分かなと思っています。続いてフロッピーディスクドライブ搭載していきます。後ろ側このような感じでコネクタこういった感じで1箇所だけねピンが欠けています。でこちらが電源用の4ピンコネクタ、フロッピー専用のね4ピンですね。で前回間違って説明していたフロッピー用の IDE ケーブルって言ってたんですけども、フロッピーケーブルですね。完全に僕が勘違いしていました。このような感じになっていまして、上のケーブルここのね3個目が塞がっていて、フロッピーディスクドライブとはね物理的に接続できないようになっています。こちらがねマザーボード用となっています。でフロッピーディスクと接続する方にはこんな感じでね一部ねじれた部分があります。こちらがフロッピーディスクと接続できる場所です。でフロッピーディスクドライブよく見るとねこちらに三角マークがついています。でケーブルにもね一部ね赤くなっていて、こちらが1ピンでこの三角が1ピンだよという風にね目印がついているので、1ピンと1ピンを合わせて接続します。でもうちょっと分かりやすく説明しますと、ここにね三角マークついていると先ほども説明したんですけども、ケーブルのねこちら側にも三角マークついていて、これを合わせることによってね、コメント欄で逆向きに刺しちゃうと危ないよって書かれていたんですけども、逆向きにね、刺すことを防止してくれます。それでは、ケースにね、フロッピーディスクドライブ収めていきます。続いてマザーボードにね、電源をね、接続しようと思うんですけども、前回ね、こちらの電源ファオファオコーポレーション、ちょっとよくわかんないねメーカーの電源で、しかも21年前の電源だよとね言ったところ、コメント欄でね最初からマザーボードにつなぐのはちょっと危ないんじゃないみたいなコメントがね来ていたので、まずねこちらジャンパーして電源を単独でね動かしてみたいと思います。これでコンデンサーが破裂したりしなければ、最悪ね電気的にはちゃんと動いているのかなという判断したいと思います。本当はねちゃんとねテスターとかを使ってね電圧電流測らなきゃいけないと思うんですけども、まあ、最悪ね電圧電流が低くなってる可能性はあるんですけども、まあその程度だったら問題ないかなということでちょっとチェックします。それでは電源オン。今ね動いたの分かったと思うんですけども、なんとかね電源はコンデンサーが破裂するとかそういったこともなくしっかり動いてくれてるみたいです。それでは電源落とします。それでは内部配線を行っていきます。まず電源ですね、先ほど動作チェックしたんですけども、コンデンサー液漏れすることなくねしっかりと動いているみたいです。
後でこの辺でねかしめておきたいと思います。続いて IDE ケーブルですね。 IDE の1番に接続します。このような感じで接続します。先ほどね ID ケーブル折り紙ということで綺麗にね置いた感じで折っておいたので、配線もねかなり綺麗にできているんじゃないかと思います。続いてフロッピーディスクのケーブル、その当時ね配線綺麗な人ねめちゃくちゃ綺麗だったんですけども、まあまあね結構ねシンプルで綺麗に配線できてるんじゃないかなと個人的には思っています。まあ自己満足ですね。フロントの IO ですね、電源だったりハードディスクランプだったり、この辺のね接続がね一番パソコン磁石初心者さん難しいところだと思うんですけども、これはまあマザーボードとね説明書を見てしっかりとね接続してください。とりあえずフロントの IO を接続できました。光学ドライブハードディスクの4ピンなんですけども、ちょっとね画角的な問題でちょっと撮影できそうにないので、こちらはねこっそりと接続しておきます。普通にねまあ挿すだけなので簡単です。とりあえずフロッピーディスクドライブ電源挿すとこだけ取ります。こんな感じで接続できました。それでは最後にこちらのねフロントのケースにハードディスク搭載していきます。結構硬いんですけども、こんな感じだったんですかね。まずね電源ピンから挿しまして、の挿してましての内部のね ID ケーブルを接続します。あ、こういった感じだったんですね。結構内部ぎっしりというかネジ固定必要ないぐらいもうぴったりって感じですね。すごい見た目かっこいいと思って憧れてたんですけど、意外に使ってみると不便。こういった感じですね。これで再度4本ねネジ締めして完了ですね。ネジ4箇所固定して、ということで無事にジャンクパーツだけで21年前のパソコン新しくね自作しました。それではね最後に動作確認を行います。まずね鍵を閉めてロックします。ロックしないとねこれね電源入んなかったんですね。ちょっと何回か試してねハードディスク電気つかない、動いてないってねすごく慌てました。ロックしないと電気つかないみたいです。ここねマジでビビりました。それでは電源オン。無事にね LED 両方ついて動いているのがわかるかと思います。それでは BIOS にね入って BIOS を確認します。ちなみに前回ね動作確認値画面がねちょっとぐじゃぐじゃになっていたんですけども、またねメモリーもしっかり認識してなかったんですけども、メモリースロットとメモリーをね無水エタノールで綺麗に拭いたところ、そういったバグがね解消されて、メモリー128メガ2枚で256メガねしっかり認識できるようになっていました。それではスタンダード CMOS セットアップ確認します。ということでこのような感じでメモリーベースメモリーが 640KB、 エクステンドメモリーが 254MB とね、ちょっと256より少ないんですけども、しっかりとね認識されています。さらにこちらフロッピードライブですね、 A に 1.4 メガの、ね、フロッピーディスクドライブが認識されています。でここでね IDE のプライマリーとセカンダリーのねハードディスク見れるんですけども、ちょっと確認します。エンターを押さないとね認識されないんですけども、プライマリーのハードディスクに56ギガ見えていると思います。ハードディスク一応61ギガのものを買っているんですけども、1024でね計算するとまあいろいろあって58ギガってマザーボード内ではこのようにね表示されているんだと思います。でセカンダリーの CD ドライブもねしっかり認識されているということでね、しっかりと自作できました。コメント欄でも電源大丈夫かっていうコメントがあったんですけども、こちらのねペリフェラルセットアップから電源周りを見ていきます。一応 3.3V が 3.29 なのでねしっかり出てるんじゃないかと思います。 5V も一応 5.1V、 12V も 12.22、 マイナス 12V もマイナス 12.16 なのでね大丈夫だと思います。ただ電源にねしっかりマイナス 5V と表記されてたんですけども、ここがね認識してないのなんでかなとちょっとね
った疑問です。まあそれ以外はねしっかり動いてそうです。 CPU の温度もね35度ということでね、うん、まあまあいい感じで動いてくれてるんじゃないかと思います。無事に総額2400円分のジャンク PC パーツを使って21年前のパソコンを新しくね組み立てることができました。 OS に関してはまあ Windows95、Windows98 あたりがね無難かなとは思っているんですけども、あえてねフリードスをインストールして、まあフリードス、DOS のね互換があるということなんですけども、 DOS のゲームがフリードスでもね動くのかねちょっとかなり気になっているので検証したいなと思っています。 OS に関してはまだ決まっていないのでね、次回以降の動画でね検証してみたいと思います。この動画が面白かった、参考になったという方はチャンネル登録、グッドボタンを押していただけると僕のモチベーションが上がります。またこちらに前回、前々回の動画あるんですけども、まだ見ていないよという方いましたらぜひぜひ見ていってください。皆さんまた見てくださいね。バイバイ。